はい、皆さんこんにちは。今回はこのエアストリームという掃除機、高性能掃除機を電源入れてみたいと思います。まずコードを差し込んで、電源入れます。いきます。という感じです。というわけで他の先っぽにもこういうのとか、例えばこういうのとかに差し替えることもできます。できます。という感じです。で、この先の細いやつはこのようにつけて、で、この窓のこういうところを、要はこういうところを掃除したりします。というわけで、今回は掃除機紹介してきました。エアストリームでした。はい、このエアストリームという掃除機紹介してみました。はい、さようなら。